食べてみたいと思います。ミルバイク出したい、こんにちは、皆さん、今日はですね、ずっと食べたかった、ま <laughs> たなんか。 ご飯バッグですけど商品を紹介したいですよもちろんドバイ直ですねもう遅いぐらいかもしれませんがやっと私もゲットできましたウェリシアですねちょっと私の発想変かもしれないけどウェリシアで売ってるみたいですで早速ですね私は買ってきましたしかも2つですねこんなにちっちゃいんですがなんと500円も超えてるんですよこれはで早速ですね食べてみたいと思います本当に美味しいんかな私はですね実はバクロよりもですねトルコンデザートっていうとキュネフェっていうデザート あとがあるんですけど、実はキュネフェの方が好きですが、そのキュネフェに似てるピスタチオのものがですね、このあのチョコの中に入ってるのでめっちゃ好きかなと思うんですが、味はどうですか、ね？これはですね、なんと韓国から来ています。早速開けてみたいと思います。なかなかいい値段しますね。こうやって開けたら出ましたドバイチョコ。そうなんか私これ買って友達に言ったら何それわからないみたいな友達もいたんですが。 ね、海外でとってももうちょっと落ち着いたぐらいですけどめっちゃくちゃやりましたね。早速開けてみたいと思いまーす。こんなちびっこですね。ちびっこです。開けますね。あ、ちなみに開けました。おめでとうございます。今年もよろしくお願いします。今年の初めての動画です。硬い。あ、めっちゃ硬い。なんかみんなが、目硬っ。 硬すぎるこれ無理何かじったほがいいんかなちょっと待って硬すぎるってなんでまあ外れなんかななんかわかんないけど動画とこで見るとみんな手でこうやってやったらなんかいい音したりしてたんですけど硬音がカットしてきて<お>えマジで <music> なんかねこんな感じです背中は ちょっと待ってあのまあピスタチオこの色がピスタチオだと思うんですけどあのねこのこれカダイフっていうなんかキュネフェの中にも入ってるカダイフっていうものがあるんですけどまあ、乾麺みたいなものなんですねもうちょっと濡れてるんですけどこの乾麺もも字ち乾いていてあんまり欲しく見えないんですけど水っぽいんですよ私色の動画で見たらちょっとこれはあんまり期待してないかもしれない <laughs> ちょっと食べてみたいと思います こんな乾麺が硬いんだまあ普通のですね、ピスタチオチョコ。まあそれもピスタチオが薄めですけど、ピスタチオチョコの中に硬いものがいっぱい入ってるみたいな感じですね。私はドバイチョコ初めてですけど、違うんでしたら教えてほしいんですけど、ドバイチョコ自体は多分めっちゃ美味しそうなものなので、また ね、トルコのブランドとか出たらまた買って食べたいと思いますもちろんまずいわけじゃないですね普通のピスタチオチョコの中にちょっとこうチョコチップスみたいな歯触りがいいものがちょっと入ってるみたいな感じですね味的には悪くないですけどイメージしていたドバイチョコとは違いましてもしですねドバイチョコ食べたことある人がいればアマゾンで買えるとか楽天で買えるこれが美味しいよとかあればぜひ教えてください私も美味しいドバイチョコ食べてみたいですいいっぱい種類ががあるののでどれが本当のドバイチョコ かかわらないもう本当にドバチョコないかもしれないけどまあこれ美味しいぞみたいなのあればぜひ教えてください以上で現在ンゼイバクンギネシグナルデルンバイバイ